久々にこんな綺麗なのでした。本当ですか？はい。いやいやもう感動するぐらい綺麗。え？感動するぐらい綺麗です。ありがとうございます。
はいというわけでですね、ショート缶に交換しまして、今ね試走ということで、いやー1年ぶりのショート缶の音ですね。すんばらしいですね。やっぱり4000を超えたあたりからの鳴きがとってもこのやる気スイッチをペタッと押してくれますね。まあ4バラには4バラの良さが、ショート缶にはショート缶の良さがねそれぞれありますんで、今年はねショート缶楽しんでいこうと思います。それではちょっとね近くの公園で桜でも映しながらショート缶に変えた KZ を映して、最後はお別れをしようと思います。